はい、皆さんこんにちは、というか、ここは、こっちの話ですけど、今これを撮ってるのはもう深夜12時を過ぎているんで、こんばんはなんですけれども、皆様ご機嫌いかがでございましょうか。鉄坊でございます。いつもひまぼうずチャンネルをご覧くださいましてありがとうございます。さて、今日はですね、只見線、このチャンネルでは結構只見線の話で取り上げてるんですけれど、福島県がね、只見線を直営で管理するというようなニュースがありまして、上下分離方式先進モデルへというような、こうしたですね、タイトルがついた、記事、福島民報かな、福島の、ローカルの新聞ですけれども、こちらの方にあったんで、ちょっとその記事から、ちょっと内容を拾いながらですね、いろいろちょっと私の考えも後半含めながらお話をしていきたいなと、ちょっと若干深掘って話していきたいなということでございます。まずですね、福島県が2024年度ですから来年ですねに向けて、公務信号通信の鉄道技術職の採用を実施と、公務と信号通信で、各1名で、現在は、JR 東日本の職員派遣を受けている状態ですけど、これを、直営にということです。で、公務信号通信とありますけど、これもう少し仕事内容を具体的に申し上げていきますと、公務というのは、レールとか枕木とか、いわゆるこの線路施設ですね、これの、保守管理を、それを責任を持ってやる人ということですね。そして信号通信というのは、その名の通り信号、それから電話、電話って、鉄道には鉄道電話という専用の電話がありますね、その電話、あと信号通信は踏切も含まれます。こうしたものの保守とか管理といったところで、あともう一人、今 JR 東日本から職員派遣を受けているっていうんですけれど、これなんか3人いるらしくて、でそれぞれ公務信号通信、あと土木っていう、土木は、トンネルとか橋とかそういうのですよね。そうした、3名の方をなんか派遣してもらってるらしいんですけれど、そのうちの公務と信号通信を今回募集して、それから土木担当は、これは県の職員で担当するということで、いずれにしてもこの3名の分を全部これまでのアウトソーシングから直営で只見線をより主体的に運営していこうということでございます。すごいですね、福島県ね、とうとう自分たちでそれもやるっていうことなんですけれど、でもちろんね、この公務とか信号通信っていうのはどなたでも、応募できるというものじゃなくて、当然その専門知識が ないといけなくて、ただ結構ね、今回ね、年齢制限とかも1973年4月2日以降生まれだから、私が1968年なので、ですから、50歳以下ならいいってことなのかな。なんで結構ですから、年齢制限もかなり広いというか緩いというか、余談になりますけどね、こっちは年齢制限、カナダとか、アメリカもそうですけど、年齢制限って基本的にないですっていうか、仕事をね、募集する上でね、年齢制限ってしちゃいけないんですよ、ここって。ですから何歳でも、60歳でも70歳で、それを取ってもらえるかどうかは別の話ですよ、取ってもらえるかどうかは別の話だし、特にその何年生まれとかって履歴書に書く必要もない。ただもちろん学歴とか書かなきゃいけないんで、そうするとそれで大体の年齢は分かるんですけれど、ちょっと余談ですけどね、そんな感じで一応これって日本だと当たり前ですけど、結構こっちでは当たり前じゃなくて、世界的にそれは当たり前じゃなかったりします。他のアジアの国とかだったら年齢制限とか取ってるところとかいっぱいあると思うんですけどね。はい、そういうことをやるということで、あと公務の人は高校大学の土木関係学科を卒業、または卒業見込みで、高校を卒業し鉄道事業の保線または鉄道、または鉄道土木関連の業務、経験期間が通算5年以上というような感じで、それのいずれかということですね。で、信号通信の方は高校大学などの電気機械関係学科を卒業または卒業見込み、高校卒業し事業、鉄道事業の信号通信関連の業務経験期間が通算5年以上の人ということで、だから新卒の人も
それから経験者の人もどっちでも応募できるということで、まあ、いずれにしてもそういう、こういうことをちゃんと勉強した、新卒の人か、まあ、もしくは卒業しているか、もしくは、そういう高校を卒業して鉄道関連のそういう仕事に5年以上勤務した人かっていう、そういう人たちが募集できるっていうふうになってます。で、まあ上下分離で、まあ、これをね、いわゆる線路のいわゆる下の部分を、まあ、福島県は持ってるんですけど、今は持ってるだけで、で実際にその管理っていうのはこの JR 東日本の職員派遣の方にやってもらってるけど、それを直営でやるっていうことです。ただ、運行とか車両は引き続き JR 東日本なんで、まあ、あのいわゆる上の部分ですね、これを JR 東日本、今までは上下分離っても上の部分を JR 東日本やって、下の部分も、まあ、お金払って JR 東日本にお金払ってやってもらってたっていうことなんですけど、そのお金払ってた、も払ってたっていう部分をこれからはあの自分たちでやっていこうということなんですけれど、まあ、だからこれで、まあ、本当の意味での上下分離スタートっていうことです。で只見線はね、結構だから福島県がこうやって、まあ、お金を使ってる、まあ、もちろんこのそこまでお金を使ってやるのか、やるのがいいのかどうかっていう、賛否のピの、そういうご意見がある、税金をそんなに使う必要が果たしてあるのかっていうような、まあ、そういうご意見もあるとは思うんですけれど、まあ、やると、まあ、決めてでやって、でそれで今現在こうやってちゃんとお金を使って、しかも自分たちでやっていこうということが、まあ、あの今進んでるんで、まあいいと、いやいい話だと思うんです。で実際に、まあ、あの行政の部分ではそういうふうにやって、それから、まあ、あの民間の部分、あの沿線の方の実際の人たちは、あの只見線利活用推進協議会といったところが、まあ、いろんなイベントを考えたり、あとあの雪月花を持ってきたりとか、まあ、ここは多分鳥塚さんも噛んでるんだと思うんです、噛んでるか、鳥塚さんも確かこの中入ってたと思うんですけど、まあ、そういったところでこれ日本鉄道省の特別賞とかっていうのを受賞してるんですね。日本鉄道省なんかいろんな賞があって、その中の特別賞というこの、あの只見線利活用推進協議会っていうのがもらって、自治体がもらうことはあっても、こういう協議会をもらうことってあんまりないらしくて、でですから、まあこういういろんなことを頑張ってやっている、行政も頑張ってやってるし、沿線住民の皆さんも頑張ってやってるということです。おもてなしとかってそういうのが評価されたということなんです、ね、なので、まあ、非常に、まあ、あのいい、いい、あのよく頑張ってるということだと思います。それで、まあ、よく頑張ってるんですけれど、ただね、ちょっと、まあ、ここからがちょっと私の、まあ個人的な意見みたいなものになってくるんですけど、まあ、これは列車の本数が昼間に1本しか走ってないっていうところに尽きるんですけれど、これだけ頑張って特別賞とかもらってるし、いっぱいお金も使ってコミットメントしてるんだけれど、それがどうも私はやっぱり生かしきれてないっていうのは、どうしても結局のところ昼間に1本しか列車が走ってないっていうところに尽きると思うんです。でただこれは上下分離の下の部分で今回一生懸命アウトソーシングやるっていう、アウトソーシングから直営でやるっていうことで、でこれ自体はあの素晴らしいことだとは思うんです。ただどうしてもいくら下の部分で頑張っても上の部分に口出しができないと、まあいろいろ協議はしていて、この先列車がもう一本増えたりするようなことあるのかもしれないんですけれど、どうしてもやっぱり今の状態だとこの頑張りコミットメントに対しての見返りがどうしても私は少なすぎると思うんです。あのこんだけ頑張ってこんだけお金使ってるのに、あのまあ確かにお客さんいっぱい来てくれるけれど、でも昼間に走ってる列車が1本しかなくて、あと早朝と深夜とは言わないし、結構夜遅くでしょ。そうなってくるとその列車とほとんど使えないから、昼間に最低もう1本走らせてほしいところなんです。でもそれがもうなかなかいかないで、まあ雪月花持ってきて走らせたりとか、あとは会津鉄道の小田トロを走らせたりとかっていうのはあるんですけど、これってやっぱ散発的じゃないですか。そう、例えば毎週末走らせられるようなもんでもないですか、本当にあの単発的に行くようなもんじゃないですか。なのでどうしてもやっぱりね、ここが私は、なんかもったいない、これね、只見線をディスってるんじゃなくて、只見線がすごいいい路線だからこそ、でそれでなおかつこれでお金を使って自分たちでやっていくんだっていうことが
頑張ってるそれに対するやっぱ見返りが少ないから、でもその見返りを求めるために何をしなきゃいけないかっていうことになると、結局のところ、会津若松から会津川口も有利な条件で、JR 東日本から引き受けても一括管理してしまう、まずこれが第一段階、っていうことは、そこもお金使わなきゃいけないということになるんですけど、もうそこまでやることによって多分コスパが良くなると思うんですよ。その畳から会津川口の間だけやってるんじゃなくて、会津若松まで全部やってる、ですから畳線の福島県内部分を全部持ってしまう。でもっと言えば、もう一層会津鉄道と一体運用した方が、だからこれは氷見線上花線を JR 西日本から引き取って愛の風富山鉄道にくっつけようっていう話が今進んでます。まあそれと同じような考え方で、結局のところあれも JR 西日本にやってもらうよりも自分たちでやった方が沿線にとってメリットがあるだろうっていうことで動いてるんです。まあ他にもいろいろ理由はあるとは思うんですけれど、でそれでその代わり JR 西日本にできるだけの協力をお願いして、できるだけきちっとして線路をもらって、でなおかついろんなことで協力してもらってっていうことをやろうとしてる。まあそのあまりにも輸送密度が違いすぎるし、路線の性格も違いすぎます。まあ上花線とか氷見線に多少の観光要素、まあ氷見線とかすっごい素晴らしい路線で、まあ氷見にはね、お魚の市場とか温泉とかもあるんで、で上花線はずっと先まで行くとその先はね白川郷とかつながってるんで観光要素はあるけれど、ただあの路線を支えているのはやっぱり通勤通学需要で、高岡なり、富山なり、もしくは氷見から、高岡を越えて上花の方へ行く学生さんとかも結構いるんで、まあ、そうした、通勤通学需要をやるためだし、畳線はもうはっきり言えばもう会津若松の辺だと通学需要は多少あるんですけれど、この会津川口から畳の間に関して言えばもうほぼ 100% と言っていいと思うんですけど、観光のために持っているということなんで、そんな観光のためにさらにお金を使って会津若松から会津川口まで持つっていうのはナンセンスかもしれないけれど、ただこれだけお金を使ってでこの只見線を今後もっともっと観光で生かしていこうと思うんだったら、もう一個踏み込んで、もう上下分離じゃなくてもう第三セクター化してしまって会津鉄道とくっつけちゃった方がもっと、福島県のこの会津の広域観光につながるのではないかというふうに考えてます。で会津鉄道とくっつけることによって、JR 東日本からとは、まあ、ちょっと距離が空いてしまいます。もし仮に第三セクターとかにすればね、距離が空いてしまうんですけれど、でも逆にこの会津鉄道とくっつけると、東部との協業っていうところがまた違った面が見えてくると思うんです。まあ、そこまで金使う必要もないだろうって、福島県にそんな、そもそも私は畳線を福島県が上下分離していること自体が、はい、反対だと、そんな観光のためだけにお金を使って、やる必要はないというような、ご意見もあるとは思うんです。ネットでもそういうご意見よく見かけます。ただやるんだったら中途半端っていうとちょっとね言葉が悪いんですけれど、この状態だとなんかこう上がり目があんまり見えないし、できることもやっぱ限られてくるんで、それだったらもう会津鉄道と一本化して、もう観光鉄道として会津若松を起点に只見の方に伸びていく路線と、それから湯の上温泉だっけ、あっちの方にこう伸びていく芦ノ牧温泉かとか、あっちの方に伸びていく会津鉄道とで、まあ、車両も共通運用にしてしまってやる方がむしろいろんなこと可能性が出てくる気がするんですよね。ただ問題もありますよ。まあそのお金の問題とか、そもそもさらにもう第三セクターとかにしようと思うと莫大な費用がかかってしまうんですけれど、もう一つの問題は只見線の只見から先、只見から小出の部分が新潟県になっちゃうんで、で本当は新潟県もお付き合いいただいて、で同じようにお金を出してもらって肥薩オレンジ鉄道みたいな感じで両方で一本の第三セクターとして、やれるっていうのが本当は一番いいんですけれど、
まあ今の新潟県の状況を考えると難しいだろうなとは思います、うん、もうすでに越後ときめき鉄道と北越急行という第三セクターを抱えていて、で今現在問題なのは北越急行の方ですよね。北越急行の白鷹時代の貯金がどんどん目減りしていって、でですから北越急行と時鉄をくっつけようとかって話も出てきたりするんですけれど、時鉄も大変っちゃ大変なんですけど、時鉄の方がまだ上越市のところでそれなりに流動あるし、あちらはやっぱり貨物調整金と、ね、線路使用料が入ってくるんで、それでもある程度の収入を見込めるんですけど、北越急行は本当にもうあの路線 の, あのもう乗客からの運輸収入だけでもうやっていかなきゃいけない。で運用益、あの昔の稼ぎを投資に使って運用してお金をっていう、あの利子をっていうのがあるんですけど、これもそこまで儲かってなくて、もうどんどん目減りしていってるんで、まあ、そういう今ある第三セクターだけでも大変なのに、さらに第三セクターをやるっていうのはちょっと無理だと思うし、米沢線でもお金かかっちゃうかもしれないしね。なので只見から小出の分を新潟県に手伝ってくれっていうのは、難しいだろうなとは思うんですけれど、せめて福島県だけでもですね、この会津地区でこの一本化して、でこの会津鉄道と只見線を2つの路線ということで、まあもう両方とも一層のもの両方とも同じ組織で会津鉄道にくっつけてもいいと私は思うんですけど、あ勝手に私が思ってるだけですよ。その方がなんかうまいこといくような、うまいこといくと思うんですよ。あの今のやり方だと本当に結局のところ運用に関しては運行に関しては JR 東日本がやるっていうことなんで、まあもちろんそのね JR 東日本にやってもらってる方が JR 東日本のネットワークとして残るし、 JR 東日本のこうデスティネーションキャンペーンとかそういったところに何かやるときにそこを入れてもらったりとか、そういうメリットもあるんですけれど、でもそれって本当に何年に1回とかの話じゃないですか。でそうなってくるとなかなか順番もなデスティネーションキャンペーンが回ってこないし、でそんなしょっちゅう観光列車走らせてもらえるわけではないし、これを舞鶴鉄道とかってやると、まあ、小里路とかを使って毎週末走らせたりとかっていうことだって、まあ、できるわけじゃないですか。会津マウントエクスプレスみたいな車両を持ってきて使うことだって、まあ、できるわけじゃないですか。あれ別に、JR の路線にも入ってますし東武の路線にも入ってますからどっちも走れますし、だから只見線だって走ることできると思うんですよ。っていうようなことをすればもうちょっとねこうなんかやりようがあるんじゃないかなと思うんですけど、ただめっちゃ金かかるし、いざ第三セクターやろうと思うと会津鉄道って第三セクターのノウハウはあるとはいえまた人がいっぱい必要になるんで、今鉄道関係の人を集めるのも大変だから、只見線を自分たちで第三セクターにやってそれをやるだけの人が集められないっていう可能性もあるんですけれど、まあもうやるんだったらねいっそそこまでやっちゃった方がいいような気がするというようなお話でございました。ということで今日は、只見線の、まあ、あの直営で管理するというのはお金を自分たちでちゃんと使ってというかアウトソーシングするぐらいだったら自分たちやる方はおそらく安上がりじゃないかと思うんで、それに関してはいいことだと思います。はい、ということで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。